こんばんは、ソムリエのゆです。動画をご覧いただきありがとうございます。さて、今回はワインに合うおつまみを作ろう、秋の味覚編ということで、簡単で美味しくてワインの進むおつまみを作っていきたいと思います。今日はワインを飲むぞっていう時、せっかくなら美味しいおつまみも欲しいですよね。でも本格的な料理は大変だし、わざわざ材料を揃えるのもめんどくさいということで、少ない材料で簡単にちょっとおしゃれに見えるおつまみを作りたいと思います。今回は今の時期美味しいかぼちゃを使って、かぼちゃとナッツのサラダを作りたいと思います。めちゃくちゃ簡単なんですけど、ちょっと手の込んだ風なおつまみができるので、おもてなしとかホームパーティーにもとってもいいと思います。ハロウィンにもおすすめです。動画の流れとしては、まず今回の材料をご紹介、それから実際に作りながらレシピをお伝えしていきます。最後にワインと合わせて味見もしたいと思います。ワインに合うおつまみを知りたいという方、簡単で美味しいおつまみを作りたいという方に、ぜひご参考にしていただけると嬉しいです。この動画が参考になったら、グッドボタンとチャンネル登録で応援よろしくお願いします。それではやっていきましょう。はい、ではかぼちゃとナッツのサラダ、材料からご紹介していきましょう。まずは冷凍のかぼちゃ、もちろん生のを使っていただいても大丈夫です。あとミックスナッツとクリームチーズ、調味料はオリーブオイルとお塩と黒胡椒、これだけです。あと甘めの味付けがお好きな方は、蜂蜜やメープルシロップをちょい足ししても美味しいです。秋になるとかぼちゃ食べたくなりますよね。この時期すごい美味しいのでおすすめです。それでは早速作っていきましょう。まず冷凍のかぼちゃをレンジでチンして柔らかくしていきます。かぼちゃが柔らかくなったら、ちょっと粗熱を取っていきます。はい、こんな感じでちょっと粗めに砕きます。はい、かぼちゃもいい感じに冷めてきたので、クリームチーズとナッツと合わせていきます。はい、こんな感じでざっくり混ぜます。かぼちゃの食感を残したいので、あんまり混ぜすぎないのがポイントです。では盛り付けていきましょう。はい、できました。美味しそう。これ今回バゲットを添えたんですが、クラッカーでもとっても美味しいです。ではワインと合わせていきましょう。はい、今回合わせるワインはこちら、スペインの白ワインを買ってきました。ムーチョマスっていう名前のワインなんですが、意味はもっともっとっていう意味だそうです。ちょっと可愛いですよね。こちらブドウの品種がベルデホとシャルドネ、ソーヴィニヨンブランのブレンドです。かぼちゃの甘さとクリームチーズのコクを引き立たせたいので、まろやかで華やかな香りのするワインをと思って選んでみました。それでは開けていきましょう。はい、では準備できました。すごい美味しそうです。カラフルでいい感じですね。ではまずワインからテイスティングしたいと思います。色はほんの少し緑がかった濃い黄色って感じですね。色からもフルーティーな感じが伝わってきます。ではまず香りから。うん、すごいいい香り。
うん、めっちゃフルーツ感たっぷり。あんずとかパイナップルとか缶詰の桃とか、あと赤肉メロンみたいな、すごいジューシーでたっぷりした香りですね。ほんのちょっとハーブの香りとか、樽熟成由来のちょっとバニラっぽい感じもあります。ではいただきます。今日もお疲れ様です。乾杯。うん、美味しい。すごいジューシーでたっぷりしてて、最初にフルーツの香りがぐわっときて、余韻にバニラとかバターみたいなリッチな香りがふわっと残って、すごい上品な感じですね。美味しい。ではかぼちゃとナッツのサラダもいただきます。バゲットにたっぷりのせて、ではいただきます。めっちゃ美味しい。うん、すごい甘じょっぱくてめっちゃ美味しいです。かぼちゃの優しい甘みとクリームチーズのコクと、あとナッツのカリカリした食感もすごくいいですね。かぼちゃの食感もしっかり残ってるので結構食べ応えもあります。これレーズンとかイチジクみたいなドライフルーツ入れてもすごい美味しそうですね。ではワインと合わせたいと思います。いただきます。うん、美味しい。あ、これすごい合う。このかぼちゃのまろやかな甘みとワインがすごいマッチするし、ワイン自体にもちょっと乳製品っぽいコクがあるので、クリームチーズとも架け橋になってすごいいいですね。めっちゃ美味しい。うん、なくなっちゃった。うん、ほんと美味しい。これパセリとかミントとかハーブを飾ってもいいし、シナモンをちょっと振りかけたりしてもさらにいろんなワインと合わせられそうですね。 あとごまもいけそう。はい、今回は秋にぴったりなかぼちゃとナッツのサラダを作ってみました。実はこのメニューですね、私が以前大好きでよく通っていた居酒屋さんのメニューにあって、そこで食べてすごく美味しくてハマったやつなんです。冷凍のかぼちゃを使えばとっても簡単ですし、濃厚な味わいでめちゃくちゃ美味しいので、ぜひ一度作ってみてほしいです。動画の最後に作り方のおさらいも載せてありますので、ぜひ見ながら一緒に作ってみてくださいね。いかがでしたか？このチャンネルではおうちワインがもっと楽しくなるポイントなどを発信しています。美味しそう、飲んでみたいと思っていただけたら、グッドボタンとチャンネル登録お願いいたします。ご質問やリクエストなどありましたらコメント欄までお寄せください。また私の公式 LINE では、今日かぼちゃのお味噌汁とかぼちゃの煮物とかぼちゃコロッケ食べるんだけど、どんなワインが合うかなとか、ハロウィンパーティーに持っていくのにどんなワインがいいかな、などなど、ワインに関するお悩みや疑問を24時間受け付けております。あなたの専属ソムリエがお答えしますので、ぜひ概要欄のリンクから友達登録お願いいたします。また美味しいワインが飲みたい、全部プロにお任せしたいという方は、私がお一人お一人に合ったワインをお届けするバンビバンというオンラインワインショップも運営しております。私のオリジナルグッズを扱うアユのワイン小部屋もありますので、ぜひ遊びに来てください。またワインのこと、ペアリングのことなどもっと深く知りたいという方は、インスタやボイシーでも深くお話ししておりますので、ぜひそちらもチェックしてみてください。これからもワインに合うおつまみ、どんどんご紹介していこうと思います。おすすめのレシピをご存知の方やリクエストのある方は、ぜひコメントで教えてください。コメントいただけたら、ジャックオーランタンの格好で子供たちにブドウを配って喜びます。それではまた次の動画でお会いしましょう。素敵なワインの時間をお過ごしください。またね。トリックオアトリート。クリームチーズのコクとナッツのカリカリ感の、では冷凍のかぼちゃ、あ、かぼちゃかぼしゃのかぼしゃ私のオリジナルグッズを扱う、あ、私のオリジナルグッズを扱うワイン、バイバイバイ